はい、どうも皆さんこんにちは。美容式チャンネルウープ主のピュータです。さあ今回もひなちゃんメイズタワーやっていきたいと思います。今回も情報を集めていきたいと思います。今回情報を集めていくキャラクターはこちらとなっております。超高額迷彩ニトリ。僕でも描けるね、唯一のキャラかもしれませんね、これ。超高額迷彩ニトリと、川白ニトリと川ニトリ。川。ね。川ニトリです。なんかこのキャラクターがね、なんか使えるやつを持ってますぜ、みたいなことをコメントでもらったので、ちょっと期待しつつね、やっていきたいと思います。ちなみにね、その次には、次回は、文字山ひなちゃんと、直線スイカ、ミニミニスイカちゃんを、やっていきたいと思うんですけれども、このハテナ誰だろう？ちょっと、旅しつつ、もしかしたらね、まだ出会ってないってことは、幻獣枠な可能性もあり、または普通にオーバーライドしてない可能性もありで、ちょっとね、現状何とも言えないんで、絶対ボールニトリを探してる段階でね、あらかたいろんなキャラには合ってるはずなんで、ちょっと探してみつつ、だってボスは大体ね、この196番のところに入ってくるはずなんで、そこを考えるとね、明らかに穴がおかしいっていうのが、現状ですからね。さすがにね、そうなるよねっていう感じなので、そこのところを警戒しつつやっていきたいなと思います。はい。では、いつも通り行くのかなって感じですね。もしね、通常キャラクターだったら、または、幻獣枠だったら教えてもらえると、幻獣枠って言ってもわかんない。赤き、コーマガンのあの塔のところで、出てくるフランちゃんのような、あの背景がね、こう赤いやつ、今現在の後ろに流れてるような、この赤い背景だった時とかの、なかなか出会うことのないキャラみたいなね。ボールニトリちゃんいるもんな。出会うやつとして。じゃあ何かが他にゲットしてないキャラいるな？そのキャラ、ゲットできたら、ゲットしておきましょう。何をゲットしてないんだろう。ちょっと探しつつ行きましょうか。ではそのね、行方不明のキャラが出てくるかとか、そういうところまでね、適当にカットしていきましょう。はい、ということでオーバーライドしてまいりました。オーバーライドしてなかったキャラには出会わなかったですね。超高額迷彩ニトリ、川ニトリ、川白ニトリ。はい。地味に川白ニトリ強いな。威力アップ M のバフを自動で得れるのか。でも HP30% 以下。調整が難しいな。そんな感じですね。はい。ということで、アタッカー編成に変えた後、やっていきたいなと思います。別にね、何もすることはないのでね、もうカットカットカットで、いろいろカットカットカットしながらいきたいと思います。最近もう、カットに入る時の流れが分かんなくなってきてるんでね、適当なこと言ってごまかしてますね。かわいいだ笑い。はい、ということで集めてまいりました。やべ、まだこっちだった。超高額迷彩ニトリ、川ニトリ、川白ニトリとなっております。ではじゃあ見ていきましょうか。スキルチップの生成から、まず超高額迷彩ニトリ。さあどうなるか。吸収、ステルス状態で物理攻撃を行うと威力が 25% 増加する。
あ、でもまあ強いか。何ターンごとに、一定のターン数ごとにステルス取れるやつがあるんで、それと組み合わせれば自分でやらなくても自動にやって威力 25% 増加みたいなのができますからね。まあ使いようによってはいける。で次、川代ニトリ、こっち行きましょう。よいしょ、ハリケーン。いやー、敵が使ってる時はそんなに強くなかったけどな。酔いってなんだっけ、後で見てみましょうか。では最後、川ニトリ、どうなるかな。香水の陣、戦闘から逃げられなくなるが、与えるダメージが 30% 増加、食らうダメージが 25% 低下。で、効果1人か。これが全員だったらすごいんだけどな。でも強いな、確かに。しかもスキルチップこれ1つだけでいいのか。こう、1人にしかやんないから4人分用意する必要がないのは楽でいいな。なるほど。じゃあ最後、酔いだけ見て終わりましょう。酔い、手下、バフ、デバフ、酔い。魔法攻撃が 25% の確率でミスになって、鬼属性の手下はアタックが上昇すんのかい。マジか。それも、使いどころに困るし。使う相手間違えると、それ完全に死にに行くようなやつになるじゃん。鬼属性元から攻撃高いからな。ではじゃあ、今回はここまでといたしましょう。ここまでのご視聴ありがとうございました。じゃあね。